FM 町田ゼルビアに関わるいろんな人の思いを共有しながら、いいものを作っていきたい。本日さん、じゃあ今日よろしくお願いします。よろしくお願いします。今日密着していくんですけども、今ハンジさん あのフロントスタッフとしてのお仕事を簡単に説明いただければ。まあさまざまなことを行ってますが、まあ、簡単に言えば、まあ、FC 町田ゼルビアを知ってもらう活動、そしてより深く、関わっていただくための活動を行っています。まあ、そこには学校訪問での、まあ、夢授業もしくはふれあいサッカーで、スクールに臨時講師として参加するスクール事業への参加、まあ、あとは長くやっぱりゼルビアを支えてくださっている株主様、そしてスポンサー企業への挨拶回りなど、まあ、様々な経験をさせていただいてます。なるほどですね。20年ぐらいですかね、現役でプレーされてたんですけど、そこから引退されて、まあ、フロントスタッフという立場に変わったと思うんですけども、どういうあの心持ちでフロントスタッフとして仕事に取り組んでいる感じですかね。それこそ、まあ、約20年現役を全うした中で、でもやはり辞めるときはまだ現役を続けたいという思いが強かったですね。その中で今クラブっていうのは J1 を本気で目指せるクラブへとやはり成長していってますし、その中で自分もこのクラブと FC 町田ゼルビアとともに J1 を目指したいという思いがやはり強かったですね。その中でやはり私は20年間やっぱり現場でしか働いてこなかったので、まあ、後に、私の、まあ、大きな夢として自分のクラブを持ちたいとか、そういう思いがある中で、やはり現場のみならず、それこそクラブ経営に、携わって一から学んでみたいという思いの中で、このような決断をさせていただきました。まあ、やはりそこには、このような機会を与えてくださった大友社長には心からやっぱり感謝しています。今ハンジさん YouTube でハンジの部屋っていうのをやってますけども今日ちょっと新たな試みでこういう一日密着、試合日一日密着という形ですけど、今後なんかどういうのをやってみたいとかっていうのはあったりするんですか。まあ、やはりこのハンジの部屋ってじゃあなぜ始めたかっていう経緯は、やはり私が選手であった以上、選手目線でより選手をサポーターもしくは FC 町田ゼルビアのみならず、たくさんの方に選手のさまざまな角度からいろんなものを見ていただきたいというものから始まりました。まあ、その中でやはり、自分一人の思いだけで、ハンジの部屋を作って、もしくは今後も続けていくのみならず、やはりFC 町田ゼルビアに関わるいろんな人の思いを共有しながら、いいものを作っていきたい。だからこそ、僕のみならずサポーターやファンの皆さんには、まあ、こういうのがいいんじゃないかとか、こういう企画していただいたらどうなのかっていうような意見もたくさんいただきたいなとは思います。まあ、今回こうやってハンジの部屋密着っていう形でやらせていただいてますけど、あまり自分が中心ではやりたくないなって思いが結構あります。そうですね。まあ、そういう思いから選手を立てようという思いから、なかなかちょっと僕の硬さが抜けきれない今までのこの事情ですが、まあ、よりもうみんなといいものを作っていきたいなという思いは変わらず持ってます。はい、じゃあもう多分そろそろスタジアムです。もう5分せずに着いちゃいますね。そうですね。はい、ちょっと雨予報ですね、台風で。でもいい感じに天気が持ってくれよって感じですよ、ね。そうですね。せっかくの上位対決なので、そうですね。やはりたくさんの方にやっぱり来場していただいて応援していただきたいなという思いがあります。ということでスタジアム到着しました。到着しました。ハンジさんは今日の流れ的にはどういう感じで？まあ、これからまずは全体ミーティングを行って、どのように運営していくかっていう話と、はい、でそれが終わってからは、私が担当しているのはまず上りの設置、はい、そういう裏方の設置とかもあるんですねそうなんですよ。ハンさんこんなことしてるんですかって結構いろんな、ね、声もいただくんですけどでそこからは、ゼルビアの、ゼルビードーム内の、はいはい、なんですかね、
案内だとか、うん、もしくは、呼び込み、はいはいはい、でそこでやはり早くから来ていただいているサポーター、ファンサポーターの方もいるので、その方々への挨拶回りだとかを行った後で、今日は、私 と、名刺交換会というイベントがこの台風の中あるので、はい、それをした後、試合前は、そこら辺ですね、はいはい、あとはまあそこから VIP ルームへの対応と試合を観戦して、うん、で最後、撤収作業というような形になります。なるほどですね、はい、じゃあもうちょっと一日長いですけどよろしくお願いします。よろしくお願いします。一度控室に行きます。これからは全体ミーティングって感じですか？そうですね、1時半からあの全体ミーティングがあるので、うん、それに向けてですね、まあ、あの日によってはもっと早く来て、はい、ゴールの設置の準備だとかいろんな準備もしてますが、今日は皆さんにお任せして、じゃあ、本日第30節です、ビファーレン長崎さん迎えてのナイターゲーム、今シーズンとしては一応最後よろしくお願いします。はい、講演会。はい、町田宮城のバイクドライブの会ですけど、試合前は講演会メンバーに入っていただいて、前半の試合は自分が別に入っているので、設定は何かの話なので、はい、会議場です。はい、パートナー事業。今日何ができるかっていうところがまた10月の集客にもつながっていくと思いますので、まあ、自分で仕事をこう掴みに行くっていうかね、やっていければなというふうに思います。以上です。はい、はい、じゃあ本日もよろしくお願いします。よろしくお願いします。ナンバちゃん、あれは今日そのまま予定通り上りの設置やるか、今日なしで、あ、今日なしで、じゃあ野村君と一緒に行こうかな。あ、ナンバーさん、はい、あれ岡田さんのところにでっけえ袋の中に栗入ってるんで、野村君じゃあ一緒に行きましょう、うん、はい、あれなくなりました、なくなりました、 OK 行きましょう、はい、じゃあ患者さん、まずは何をしていく感じですか？本来ならここから上りの設営をするんですけど、設置を今日はまあ台風の影響があって上りの設置がなくなったので、今からちょっとゼルビーランド内の、手伝いをしたいと思います。準備が早いですね、それぞれ、はい、素晴らしい。うちのインターン生は非常に優秀な方たちが多いので助かります。
J クラブでこれだけ運営にインターン生が多いっていうのは珍しいですよ。いや、本当珍しいと思いますね、うん、しかもみんな責任感を持ってやっていただいているので非常にもうありがたいですし、うん、同じチームだと思ってやっていただいているので本当に助かります。いただければと思います。はい、よろしくお願いします。はい、応援します。すいません。今日もよろしくお願いします。はい。応援よろしくお願いします。ゲルさんに間違えたんです。走ります。はい。おっさんだった。見てなかったな。これはやばい。心臓に悪かったです。いやでもいい。
い試合でした。引退して多分一番熱くなった今日の試合。勝ってたな。いやでもいい試合でした。そう結局そうなんです。最後が。すいません。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。またよろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。じゃあここからいやー最後のあれ決めてれば最高の試合だよ。インターン生を鶴川駅まで送らなくてはいけない。なるほど。片付けはじゃあいつもこんな感じですか。そうなんですよ。で、まあ、帰ってきてまだ残ったものはぜひやるみたいな。なるほど。結構大変なんですよ。いつもこういう感じでもうホームルゲームの日はもうほぼフル稼働ですね。見てて分かりました、はい、ほぼ試合終了は全然知らないですね。そうなんですよ。試合終了からインターン生を送るのが10時ってもう決まってるので、はいはい、もうその時間までもうフルですね。もうちょっと余韻に浸る気がつかないですね。それが対戦したり内容が悪かったりしたらやっぱりちょっとうなだれながら片付けしなくちゃいけないのではかどらないんですよ。今日はかなりはかどった方ですね。最後じゃあ見てくださってるサポーターの方に一言いただければ。はい、まあ、1日密着っていう形で、試合の日に撮らせていただきました。このハンジェの部屋っていうのはやはり私一人で作るものじゃなくやはりみんなで共有しよりいいものに、していきたいと思いますので、今後ともいろんな意見や、もっとこうしたらいいんじゃないかっていうものをいろいろと言っていただければと思います。これからもよろしくお願いします。ハンジェさん今日はありがとうございました。ありがとうございました。